怪我せんように怪我はしないですね。すげえ楽しい。高いし、火出てきた。ワンダーボーイ行こうぜ。そう部活とかの帰りにね。片付けても減らないものってなんだって昨日ツイートしたんだよ。
だけで。すげえ。一瞬一瞬だったよ今。やべ、今撮っといてよかったすごっ。すげえ。今ボワッてガスの火つけたみたいな